ます。こんにちは。そしてこんばんは、アチェです。PC88 の三国志ですね。パート13やっていきたいと思います。ちょっと敵があれですね。増援が来ましたね。まあ、お構いなしにやっていきましょう。気がまあしないんで、はい、評論もまあ大丈夫なんですけどもね。あ、失敗した。よし、もう徹底的にやっつけちゃいましょう。今回の目的は炎章の殲滅と各種の殲滅という感じにしたいので、めんどくさいんでね、もうみんな打ち首、もうよほどのものでない限り打ち首にします。統一っていう意味ではですね、人数的にちょっとマジかなとは思うんですけども、別段ですね。統一をしないのであれば、人数不足になっても別にどうってことはないのでね。このまま行っちゃうとですね、ちょっとあまりよろしくないかな。よいしょ。あれ。誰かな。これ諸葛亮に突っ込まれそうやな。間開けて待っとくか。あ、決まった。花公園やったんか。わあ、長引くなこれも。宋人か。脅してしまうか。また突っ込んできましたね。証拠にもなくね。徹底的にやっちゃいましょう。宋人殺します。
どうしたもんかな。もういい加減ちょっとねやらんとまずいな。で張飛は頭悪いんで張に任せようか。あ来たな、やっぱりそう来るか。あー泥試合だな、泥試合だなこれ。はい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 、よいしょ。別かい？コーランならいけるか。これも泥試合だな。長期戦か。もうちょっと炎症との泥沼なんとかしないといけないな。おリクソンも出てきたか。さあ、続きやりましょうかね。これは誰や、カムか。
捕まえよれへんな。ちょっとガスンガスンいかんとあかんな。援軍来たんだ。いや、こんなもんでいいよ。